月20日、本日何曜日金曜日ですね。時刻は10時10分を回ったところでございます。というわけで、今日も皆さん一日お疲れ様でした。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もがるパン。今日ものんびりとスタートのお時間でございます。よろしくお願いします。さあ、というところでですね、今日も無事一日終わりましたね。今日は昨日からね、言っていた通り、私は本日お休みでございましてね、もう今日結構一日もうダラダラっとねしてましたね。大体何時ぐらいだっけな、昨日ね、もう昨日放送が終わった後ね、でちょっと行ってくるちょっとね、マッサージ屋にね、ちょっと最近体が、上半身が特にこうね、ボロボロというか、ちょっといろいろとね、ガタが来てるから、じゃあちょっと行ってこよう、ちょっとそっちの方に行って、ちょっとマッサージ受けてくるかなということでね、リラクルっていうね、あれよ、一応ね、念のため言っておきますけども、いかがわしいお店ではないですからね。普通にそういったマッサージをね、だいたい30分か40分とかいろいろやってくれるところなんですけども、昨日の夜だいたい10時半でしょ。で11時20分11時前に放送終わって、で電話したら11時20分から入れますよって言うから、じゃあ11時20分の回ですってお願いして入って、で行ってマッサージね、上半身受けて、だいたいね、5分か10分ぐらいまでは記憶あるんですけど、だいたい5分10分ぐらいで背中をこうね、ぐいぐい押してもらってる最中にはもうだいたいこうついてそのまま眠っちゃって、で次起こされた時にはもう終わりですよって言って、うっそまだお前5分10分ぐらいだな、お前何言ってんだよ、お前寝てるからってやーって言って、もう時間ちょっとこう見たらね、もう普通に45分経過してきて、12時過ぎたんですよ。やべえっつって、でそれで出てきたら帰ってきたんですけど、やっぱ夜遅くにああいうお店やってると非常に楽でいいですよね。特にね、最近ちょっと上半身がね、結構背筋だとかちょっと背骨あたりがあれだったから、マッサージしてほしいなっていう時に行って、だいたいそれでも深夜料金かかるかなと思ったら、深夜料金なしでだいたい2500円だったかな、税込み2480円ぐらいでこうね帰ってくる感じでしたね。いやでもね、損した気分とは言っても、ほらもうすごくね、個人的にはめっちゃ気持ちよく眠ってるわけだから、いいかなっていうところですかね。あれ、ちなみに今この声なんですけど、問題なく聞こえておりますかね。いやちょっとね、今日ね、さっきモニターやら何やらをね、ちょっとこう配置替えをね、ちょっとした都合があるので、ちゃんとね、こうそっちの方に、ね、届いてるかどうかっていうのがね、ちょっと気になるので、もし聞こえづらいだとかね、なんだとかそういったところあれば、ぜひともね、よろしくお願いいたします。大丈夫そうだったらOK かな。さあ、というところでね、本日でございますけども、本日はですね、あさって日曜日に行われます、気持ち声が小さい、じゃあこれぐらいだな。あさってですね、パン23のね、お話やら何やらやっていこうと思うんで、よろしくお願いします。じゃあ今日も元気に頑張っていってみよう。 FM51.0 ザ・ヤルモガルパン第618回目、よろしく。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もがるパン。今日ものんびりとスタートのお時間でございます。うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーとアニメ作品とですね、それが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をですね、お伝えしていく、そんなね、地域密着型のニッチな番組やっておりますんで、どうぞよろしくお願いいたします。で、私ですね、パーソナリティ務めさせていただいております後藤と申しますので、何卒よろしくお願いいたします。さあということですね、昨日と比べて今日はね、だいぶこう元気が取り戻した感じでね、放送の方をね、ちょっとスタートさせていただいておりますので、どうぞよろしくお願いします。やっぱね、もう昨日ね、何時くらいだっけ、昨日
昨日だいたい帰ってきて、もう12時半にはお布団でね、もう次横になって、で、今日のね、だいたい9時半ぐらい、もうだからだいぶ9時間ぐらいはもうがっつりとこう眠ったんですけど、まあやっぱそれぐらい寝るとね、やっぱテンション的にもこう上がる方というかさ、回復の仕方が違いますからね。でもってまあ明日仕事行ければね、次はもうまあ明日はちょっと私どうしてもこう仕事なんですけども、その仕事が終わればね、今度はまあもう日曜日月曜日と連休が続いて、日曜日はパン上がって、でその翌日23日はですね、まあアンチョビさんのお誕生日会ということでございまして、まあ大洗に行ってね、じゃあちょっといろいろとのんびりゆっくりだらだらと誕生日会もあるし、なんか茨城空港でね、イベントもあるし、そっちの方行ってこようかっていう感じで動いていこうと思うんで、はい、頑張っていきたいと思います。とりあえず明日の仕事さえ終わっちゃえばもうね、なんてことはないって話ですからね。さあ、というところでございまして、まずね、明日のね、話でございますね。そこからやっていきましょうか。地図展開。はい。というわけで、まずあさってのお話ですね。パンアフォー9月の22日、東京ビッグサイトで行われる予定となっております。で、ビッグサイト23に関しては、あれですね、合同の要はパンアフォー、パンア以外にも、確かあれはなんだっけ、合同のね、特設サイトがね、これですね、9月22日東京ビッグサイトで、合同演習陸海空魔ということでね、ストライクウィッチーズだったり、タイプムーンだったり、タイプムーンも入ってんだ。で、まあ、勇者部でしょ。で、あと、窓マギでしょ。でもって、ユーフォニアムのあれもあるのね。で、アズールレインも今回やるのね。すげえな。で、蓬莱激戦はまあカンコレでしょ。で、酒のつまみオンリーって酒と大丈夫なの？酒とは大丈夫なのか。なんかこの前さ、なんかどっかの地域で酒飲みのなんかそういったのをやったら、なんかもう死死類類としていたっていう話を聞いたけど、だからそれとこれとはまた別か。で、ガールズ&パンツァーの同人誌即売会パンアフォーと、幼女戦記のやつと、あとは獣フレンズですね。どんだけ仕込まれてんのこれ。陸海空魔ってあれか。陸がガルパンでしょ。海がまあこれあれだね。カンコレとまあアズレンが含まれるでしょ。空はまあストライクウィッチーズですよね。多分これ魔っていうのはこれ魔法少女になるのかな。魔法少女と多分タイプムーンは魔の領域だよね。で、まあ陸海空魔だから、まあその他いろいろっていう感じですよね。そう、幼女選挙も今回あるみたいですね。ということでございまして、まあその中で行われますのが今回のパンアでございますな。で、場所はビッグサイトということでございまして、さあ、ビッグサイトの場所はどこかっていう話でございますけどもね、まあもう、この番組に来ている方で分かんない人いるのかいっていう話ですけどもね、まあ関西地方面の方だとちょっとなかなか分かりにくいなっていう人もいるんですけどね。そうか、幼女戦記航空魔導士か、そこら辺は話としてはね。そうだ、あとお名前の読み上げしてなかった。川崎のじいさんさん、スキャンプさんにジャクサティーンさん、上島かのんさん、中野ネオさんにどうも星名マムさん、ルナディさん、泉さんにもアリンバさん、肩こりには逆立ちさんにライカンさん、きみもかさん、鋼さんによもぎさん、他の話の方々もですね、改めてこんばんはということでよろしくお願いします。あとですね、今ね、この番組に、流れてる最中だと思うんですけども、下のところの方にね、Twitter のね、アイコンがあるので、ちょっとそれでね、こう、ツイートしていただけると、とっても嬉しいので、よろしくお願いします。はい。いやー、だってね、もうね、せっかくのね、こういったイベントの前の情報戦でございますからね、一応明日もやりますけどもね、なのでそこら辺またよろしくお願いします。さあ、ということでございましてですね、明日、あさってのイベントが行われますのがこちらですね。ビッグサイト国際展示場の今回もこれ虹でしょ。はい。おはよう。ゴロちゃんに赤須さんいらっしゃい。さあお越しくださりありがとうございます。
はい、というわけでございましてね、国際展示場がこちらでして、国際展示場から着いて、はい、こちらですね。もう、皆さんもね、よくね、見慣れたね、光景かと思うんですけど、すげえな、ここまでしっかりとこう見えるんだね。櫓橋を越えてたどり着くのがこちらですね。これ、どこまで行けんの？さすがに中は行けない？でも中ちょっと若干、なんか、股の中、くそ行けなかった。残念、行けなかった。ちょっと、そこの間通させてくださいよ。残念ですね。コースレールか。残念。なんか通り抜けできない系ですか。通り抜けできないですね。はい、そんなことはやめておいて、今回ですね、東館は使えないので、通常通り、いつも通りのね、西館という形でございますよな。何これかっこいいって言うけどね、これね、普通にね、Google マップでできることなんですよね。で、ビッグサイトのところから、多分いつも通りにね、ここのところから入場して、西館の、多分ね、ここのところでやるんじゃねえかな、いつも通りな感じでね。今回人も多いけど、でも南の方はやんないんだよね。西館だよね、今回もね。で、だから今回ね、ビッグサイトのね、このイベントのパンワが終わったら、そのまんま直で大洗行く予定だから、車をね、とりあえず、ビッグサイトの駐車場があればそこ止めちゃうか。そこが一番楽だもんね。いいよね。ビッグサイトに車を止めてさ、それが終わったらね、そこから即大洗に出かけるっていうね、これはね、またやっぱテンション上がるんだよな、もうね。というところでございますね。ここにゲームにスキマくぐりの設定あったな。そういうのあるのね。でもなんだかんだあるでしょうね、こういうのね。いける？でもダメだね。てかあれだ。これなんかね、上のなんかね、ここのさ、ほらビッグサイトのやつが下の方に来てるから、これちょっとなんかおかしいっすね。ここら辺ちょっとバグってますからな。バグなのかわかんないけど。というところで、こちらの方でですね、行われます。ちなみにね、時間帯はね、結構ね、あれなのよね、短いんですよね。サークル一覧ではなくて、パンガの開催概要を見てみようか。前回ですね、パンガの22が行われたのが蒲田でね、行われたんですけども、前回ほんとぎっちりぎゅうぎゅう詰めの状況だったから、今回大丈夫かなと思ったんですけど、今回はパンガのね、ビッグサイトでやるということなので、特に問題はないかなっていうところですかね。で、開催時間は11時から15時とね、大体4時間、普段のね、コミケなんかと比べると、コミケは10時から16時と、いや、2時間多いか、2時間今回少ない感じですね。なので、ぜひとも、興味のある方はね、こちらの方にね、お越しいただいて見に来ていただければなと思います。でも今回も結構参加される方結構多い感じですよね。少なくともね、知り合いの関連の人だったら参加するよって人結構多いでしょ。15時半からアフターか。アフターは参加してるほどの余裕はねえかな。だってなんだかんだビッグサイトから大洗までってね、だいたいでもどうだろうな、ここから、ビッグサイトからこっち行って有明インターから乗りゃいいのか。有明インターから乗って、C2 のところで上まで行って、あれかな、小菅ジャンクションのところから10日乗ってっていう風に行けば、大体どれぐらい、時間的にどれぐらいだろう。ビッグサイト、ビッグサイトからルートで、大洗、はい。大体ですけども、車を使っていくとなると、これくらいの時間かな。やっぱあれなんだね。常磐道を通っていった方が早いんだね。こっちの方だとね。
まあやっぱり最近のあれかな、 C2 とかそこら辺のね、外観か、外観というか、まあ C3 の外観もあるのか、まあ、C2 でもね、上に上がっていけるし、なんだったらね、市川の方まで行って、そこから外観使って上に行って、三郷のね、あれか、三郷ジャンクションあたりで行ってっていうのも一番できるコースですもんね。まあ、だとしたら、じゃあそうだな、とりあえず、月曜日というか、日曜日は終わったら、こっちの人で行くか。よし、決めた。そうしよう。まあ、というところでございますね。でも結構さ、皆さんうちのこの番組に来ていただいている中で終わったらまあこのねパンが終わってから大洗の方に行く予定ですっていう風な人って結構やっぱいるんですかね。C2 の下り線はスムーズに通れる印象。確かに。いやでもね、どうだろう。でも下りでもね、たまにね、下りってどっちだ？葛西から入って橋渡って死ぬほどまっすぐですからね。そう。基本ね、そこら辺からはね、すごくこう楽なのよね。葛西インターの、葛西ジャンクションのところから、もうひたすらにこの道ずっとまっすぐな感じですよね。結構ね、ここから見えるね、高速、都会のね、景色っていうのも俺すごい好きなんですよね。ここからね、こっちの方の都会の方の見えるんですけども、こっちの方をずーっと上行って、ただ C2 だとね、小菅ジャンクションのあたりがね、まあちょっと多分ちょっと混雑したりするのかなっていうのもあるから、まあそれだったら時間的お金とか変わんないんだったら、まああれかな、C3 とかでもいいかな。橋側は左側につけるけど、スカイツリーって浅草の風景好きです。わかる。俺もすごい好き。ただ浦安からの帰りでは殺到する皆さん。確かにね。まあでも浦安からの帰りって言っても、だってあれだよ、3時4時ぐらいだぜ。でも3時4時だったらまあどっち行っても変わんねえのかな。それだったらね。そうだよ。ほら、大体ね、5時、6時、7時とかだっていうね、遅い時間帯だと、要はね、東京ディズニーランドからのね、帰りのね、方々がなかなか大変なことになるかなって思うけども、多分ね、3時台とかは絶対にね、人がね、極力ね、少ないと思われる。で、少なくとも4時ぐらいだから、まあ、それだったら C2 経由で行っちゃえばいいのかな。そうしよう、決めた、そうしよう。そっちの方が多分早いだろうしな。というところでございました。ビッグサイト、ちょっとぜひともね、パンアに参加される方々、パンアの後もですね、大穴なんかにね、行かれる方々も非常に多いと思うんですけども、皆様方どうぞくれぐれもね、安全運転を心がけて頑張っていっていただければと思います。はい。さあ、というところでね、パンのね、お話をさせていただいているんですけども、ですね、今回、パンの方にね、結構複数名の方参加される予定がございまして、そこのね、参加しますよっていう人たちのちょっと情報から何からをね、お話をちょっとメインにさせていただこうと思うんで、よろしくお願いいたします。ですね、例えばですけども、じゃあ今日ね、ちょっとね、最初にね、紹介させていただく新刊の内容ですね、お伝えしましょうかしら。今日ね、まずね、一発目がね、こちらでございますね。はい、というわけでね、今日最初に紹介させていただきますのが、ファイランさんというね、方のね、新刊のね、紹介でございます。ファイランさん、今日ようやくという感じですかね。もう今日ね、朝何時ぐらいだ？多分11とかそれぐらいにね、新刊印刷所から OK 出ましたみたいなことをね、こうツイッターで開けてサンプルも上げられていたんですけども、今回出されるのは、竹部さんちの今日のご飯ということでね、これ3皿目ということでね、3冊目でございますね。表紙のサオリンがめたくそかわいい！最高っすよね。個人的にね、このなんつうんですか、こうサオリンのね、これほら少し前にね、ガルパンのみんなの戦車道の方でね、戦車道大作戦か、あっちの方でね出てきたやつなんですけども、アイドル衣装のね、
サオリンがすげえ可愛い。あと個人的にこのね胸のね張りという胸のねこの張りの描き方がね素晴らしい、実に素晴らしい。なんだろうね、こうアンナ・ミラーズっていうね少し前というか今もあれやってんのはそもそもアンナ・ミラーズ。ちょっと調べてみるか。アンナ・ミラーズ。ですね、まだやってるんだね、アンナ・ミラーズね。アンナ・ミラーズが何かっていうところなんですけども、レストランというか、なんだろう、ホームメイドパイなど売ってるところですよね。繰り返し。ここでね、衣装がね、こういう感じのね、いわゆる、バリアブルジオはもう完全にもうそれエロゲですね。ギガが出してたやつでしょ。前編にわたって、前編というよりかね、その手のシーンになるとね、途端にアニメになるっていうやつなんですよね。ちなみに、バリアブルジオは、インストールフォルダーの中を階層を漁っていくと、WMA ファイルですね。WMV か。Windows メディア、のビデオファイルが、ゴロゴロと5、6個ぐらい転がっていて、普通にそれをねカチカチっとこう開くと見れますからね。バリアブルジオじゃなくてそっちの方は VG ネオだ。俺が今話してるのは VG ネオの方ですね。バリアブルジオはプレステでもあるしスーパーファミコンでも出てるっていうね。あれよくああいうゲームあったよね、ほんとね。はい、というところでちょっとね話の方をちょっとこう戻しまして、今回ね出されるのがねこちらの武部沙織さんちの今日のご飯ということでね、メイドサオリンがねもう表紙を飾っている非常に素敵なものです。で今回ですけどもね、今回もね2品、作るとのことでございます。俺毎回ねファイランさんのね漫画見ててねすげえ感想するのが、なんだろう一冊だよ。大体ほら同人誌のさ一冊結構ね2、30ページのものとかだと大体1話のね1話完結型の話をこう入れて終了になるのがほとんどだと思うんですよ。それ以外のねほら4コマ漫画とかはまたちょっとこう変わってくるものだとは思うんですけども、こういったストーリー仕立て4コマとかではなくてもう完全に漫画としてねファイランさん書いているんですけども、この方ね何がすげえってねその1冊の中に2話仕込んでくるんですよね。特にこのね武部さんちの今日のご飯1冊目と2冊目もね同じような構成なので1冊のねこのね読み応えのねボリューム感はすごいあります。よかったなーついてまだその続きがあるっていう感じが見るのがね非常にいいですけど、で今回3冊目の1品目はですねバンバンジーそうめんということでございます。ラー油や山椒お好みで山椒ってあったかな、牛の日の残りがあったはずつよで、めんつゆだろう、ラー油もごま油とごまとるしないのか、要するに後ろの担々麺だね。そう結局どっちもね。なるほどね。またいい料理作るんだろうね。ちょっと多分あれでしょうね。夏だからこうそうめんばっかりこうね食べてたっていうそういう感じなんでございましょうね。何がいいってね、ファイランさんね、キャラクターの描き方もね、すげえめっちゃ可愛いんですけど、個人的にこのね、飯の作り方もすげえうめえんだよ、あの人。ようやるなーっていうか、ここまで書くなーと毎回ねちょっとね舌を書いてますね。はい、トナンレアパルトさんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。で、こんな感じですけどもね。そしてその次がこちらですね。多分ね俺のこう読みですよ。俺の読みですけども、多分だけど、太郎さんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。今ね絶賛一押しのね本のねパン新刊のねご紹介してますからね、ぜひともね見てってください。食べ物の描き方もねうまいんですよ。でもねやっぱねこのねキャラクターのねこのね繊細な感じのねこのね描き方がねめっちゃ好きなんですよね。もう特にねサンプルで見てるこのイエス女の子がさほらベッドでさちょっと横になってる時にさこう顔をさこう隠そうとする仕草の破壊力の高さ何なんですかね、もうね、非常に素晴らしいと思います。
で、まあ、多分、話のね、ストーリー、俺の勝手な予想、勝手な予想だけど、多分ね、あれなんじゃないかな。要はね、そうめんとかそういったものを、ちょっとこうね、ほら、やっぱ夏場だから食べて、夏バテを起こして、夏風邪をひいて、いや、でも、夏風邪ってわけでもねえかな。だって、あれだもんね。いや、わかんねえけどな。普通に着てんの冬服だから。いや、でも、アルパンの大洗女子って夏服ってそもそも存在するんですかね。そこのところから話を展開。でも冬服のね、でも冬服はあれはあれでピーコートだからな。どうなのかね。ちょっと気になるよね、そこら辺ね。でもね、ほら、無限機動杯が冬の大会で、要はね、ピーコートが出てきたわけでしょ。で、夏の大会っていうのが、いつもね、第63回戦車道高校生大会っていうのが夏の大会とさせてるけど、あそこでね、多分あれはどちらかというと、夏というか、春なのかな。いや、待てよ、わかんない。あそこのほら、世界観さ、夏って言ってるはずなのにね、普通にクラウダでね、雪の降るところで戦ったりするからね。猫ニャーが半袖。嘘や。でも確かにそうかもしれない。すげえ本当だ。本当だ。そうだ。オープニング、猫にゃはすげえ。ちょっと待ってね。このプラグインの、このプラグインを表示させて、言われてみれば、半袖ですね。20平。へー。そうか。言われてみれば確かにそうだね。猫には半袖だったね。夏、いや、でもな、てか、なんか、制服を改造している可能性というところもあるからな。いや、でもどうなんだ。でもね、制服をね、制服をね、変装させてるって言うんだったら、多分ね、ビリビリ破けてる。ちゃんとこれ、それのとこなってるからな。そうか。モモがピヨタン。マジっすね。ピヨタンも普通に半袖だな、これな。でもこのピヨタンやばいよな。団地妻感やばいっすよね。多分ね、このピヨタンあれでしょ。保護者参観か何かがあるからこの感じできたよね。そんな感じでしょうね。で、学園館だから。そうだね。モモガはこれ完全にもう改造した感じのね、制服だろうがしな。この感じだとね。つか、靴やべえな。モモが靴やべえな。靴なんかすごいとんでもないの履いてるからね、この子ね。この子ね、どうしてもね、右目のさ、眼帯があるじゃん。だからどうしてもあれ見るとね、なんかこう、柳生十兵衛ちゃんっていうね、ほっちゃん、近所の小学生に目覚めを与えてそう。近所の小学生に目覚めを与えてそう。でも近所の小学生に目覚めを与えてるんだとしたら、やっぱ、ピヨタンかな。なんだろうね、このね、ピヨタンのね、ちょっとこうね、なんだろう、本当にもう、なんつうんすかね。でも間違いなくエッチだよな。ラブリー眼帯。そう。十兵衛ちゃん2の方だよね。ラブリー眼帯の秘密ってね。懐かしいな、十兵衛ちゃんとか。久々に話したわ。そういうことか。モモが高速違反。モモがってか、そこら辺高速違反なんじゃないの？というところでね、このね、話が、夏の、でも夏の可能性高そうだな。そうだ考えてくるとね。いや、言うてね、さっきもね、泉さん言ったけど、学園館だからとか、これ、ガルパンですからね。
もうどういうことになっていてもね、もうねガルパンだからっていうのでね、一言丸く収まっちゃうもうスピンオフでもネタにされてましたが、学園館ってどこでも行けるから季節感があまりない印象ですね。ジュンレイちゃん、やっぱまあ学園館生徒会もそうなんだよね。こうした昭和ね。学園館ってね、どこでも行けるっていうドラマ CD とかでもあるんですけど、学園館ってね、基本ね、なんかね、どこでもなんか基本生徒たちの実践によって動かしてるんですよね。特にそこら辺が顕著に出てるのが、ドラマ CD の中で、ほら、各校をさ、暗号チームが訪問するってやつあったじゃないですか。あれの中で、なんだっけ、ダー様とかが、じゃあ雨が降ってる方に行こうかしらみたいなことを言ったりだとか、プラウダでは、ノンナがわざと、その雨が降っているね、その雨雲の領域の中にね、学園館を突っ込ませたって言って、あいつら結構勝手にね、なんかやっぱ動かせるんだ強いなっていうね。まあ権限を持ってるんでしょうね、そういうね。まあただそう考えると、ほら、戦車道ってマイナーだっていう割には、でも戦車道の隊長とかって要はそういった学園化を全て動かせるような規模の、ね、力を持っているんじゃないかなっていうのがあるから、まあ不思議だよね、ほんとね。で、何の話でしたっけ？思いっきりなんかすごい勢いでこうね、飛んじゃってたんですけど、まああれですよ。まあね、まあそうだ、あれだ。ファイランさんの新刊の話のね、あれですけども、まあ多分ね、まあそういうなわけで、多分ね、風邪をひいたのではないかなとね、まあちょっとそこら辺、まあ風邪をひいたわけですよ。で、風邪をひいて、みんなで、こうね、お参りに来てあげて、で、それでね、まあなんかご飯をね、作っても、今度みんながご飯を作ってあげるっていうね、普段こう、サオリンにね、作ってもらってるご飯でございますけども、今回は全員が作って、なんとね、もううまいっすね、もうね、鍋焼きうどん、食べたいね、鍋焼きうどん。セブンイレブンでさ、ほら、こう、金網式のさ、やつあるじゃん。あれのね、鍋焼きうどんがうめえんだよな。お見舞いだ、お見舞い。でね、個人的にセブンの鍋焼きうどんも好きなんですけど、セブンの中でね、一番俺好きなのが、キムチ鍋なんですよね。キムチ鍋が大体500円ぐらい売ってて、あれを温めて、まあ、普通にキムチ鍋食べるじゃん。で、それ食べ終わった後にもう一回火にかけて、中にご飯突っ込んで、上から溶き卵かけるとキムチ雑炊がねあっという間にできるんですよね。あれ食いてえな。薄めのかまぼこが嬉しい。なんでこうなんかさあれなの？ちょっと若干こうなんか孤独のグルメ感的なね溢れる感じのコメントなのそこ。いや、いいね。まあ、これね、孤独のグルメ方式で行くんだったら、お皿はね、多分ね、90度真上から取るからね。真上から取って、各ね、麺でね、土鍋、100均のダイソーで買ったやつがここで生きたな、みたいなことをね、書いてあるんですよね。で、多分ね、麺のところ、かまぼこのところに矢印がいて、細めに切られているかまぼこが嬉しいとか、そういうこと書いてんだよな。で、まあ今回ですね、でもいいよね、卵の鍋焼きうどんでさ、このね、卵ね、これすげえうまそうだよね。鍋焼きうどん美味しくなるからね、ほら、キャンプの時なんかにもさ、結構使えそうだよね。キャンプの時にね、ほら、ガスのやつがあればさ、外でそういうあったかいもの食べれることができるから、ちょっとやっぱやりてえな。で、まあ下の方に行ってね、これ本当に花とミポリンが作ったのっていうね。でもダメだよ。ちゃんとね、あれだね、マコさんいるね、ここね。まず関根さんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。で、あれだね、あれだ、サオリンは最初に生卵潰す派なんですね。ちなみに私はね、うどんの食べるときはね、卵はね、最後までね、崩さないようにして取っておきます。その最後までね、崩さないようにしておくと、こう、麺だとかね、その他全部食べて、最後にその残ったスープと一緒に、その気力をチュルンとね、飲むっていう。わかる人いるかな？GA っていうキララのね、漫画のやつで、デザインアートクラス、芸術デザインアートクラスへようこそっていうね、漫画があるんですけど、その中のね、主人公が、うどんのね、生卵を最後にそうやって飲むっていうのを見て、それからね、俺もね、あれ、こうね、そういうのやるようになったんですけど、あれ結構いいですよね、もうね。
ネギは監督、そう、G はひるんだ。あれをね、飲むのね、すごくね、私大好きなんだよね。あそこを読んで以来ね、もうちょっと興味ある人、ぜひとも読んでほしいですね。まあというところでね、まあサオリンがね、うどんの卵の半熟具合をバッチリ美味しい。それをご飯の上に乗せて書き込む。いや、俺はね、ご飯の上にはね、入れない、書き込まないかな。地獄先生の前にやってたな。地獄先生、そう。でもあとね、でもやっぱ俺はあれかな、鍋焼きだとキムチ鍋かな。キムチ鍋で、最後ご飯入れて、卵かき混ぜて、パーって言って、雑炊かけて、ガーッと食べる。あれでね、もう最後までいただけますからね。はい、というところでね、何の話をしているのかだんだんとこうすっ飛んでいったからね、あれですけど。いやー、マジね、飯のこだわりというかね、もうね、こういうところでもね、ファイラーさんのね、同人誌というか漫画ってね、すげえデザイン性というかね、ストーリー性もあるし、なんか見ててね、こういうの食いてえなーっていうのがなんか強いんですよね。というところでございましてね、今日まず一発目にご紹介させていただきましたのが、こちらファイランさんのですね、イラスト、ファイランさんの新刊でございます。自分は卵を割らず最後に取っておくか。卵は割らないで最後に入れるんだ。やっぱそういう人もおるよな。じゃあちょっと待って、せっかくだから、他にいる？他に誰かしらいる？あった。あれだね。あったね。これあったね。孤独のグルメのあれだ。池袋の百貨店の上の屋上でうどん食べる話のやつだ。そう。そんなやつ。で、さあ、まあ、というところでございまして、あと他どこだったっけ？最初潰し最後にまた新たに投入の異端です。最初潰し最後にまた新たに投入の異端派です。そういう人もいるのね。私はね、基本ね、じゃあちょっと待った。せっかくだからアンケートを取ろうか。ザ・夜もガルパン。鍋焼きうどんだな、この鍋焼きうどんの、卵の食べ方はということで、ちょっと待ってね、今ね、アンケートせっかくだから取るわ。最初に割って混ぜる。最初に割って混ぜる派と、で、俺は、最後に残して、スープと飲む、自衛方式と、あとは、最後に割って入れて飲むっていうのと、あとは、最初潰して最後にまた新たに、なかなかいたんだな。ちょっとそこら辺、最後に入れて最初に入れて、最後にもう一個入れる。じゃあこれね、日を0にして、時間帯を10分ぐらいにして、はい。さあ、というところでございまして、ちょっとせっかくなのでね、皆さんのね、そういった食べ方をちょっと気になるので、入れていきましょうか。ハットプス、ツイッター、ゴム踏むことハスタツスイッチン。はい、ということでございましてね、ちょっとね、今ね、せっかくなので、ちょっとアンケートで出させていただきました。鍋焼きうどんの卵の食べ方はということでね、最初に割って混ぜる、最後に残してスープと飲む自衛方式、最後に割って入れて飲む、最初に入れて最後にもう一個入れるというね。やっぱ人によってっていうところはあるんでしょうね。やっぱりね、それぞれうどん食べたと雑炊するから卵は残しとくな。でもあれだな、俺ね、普通にセブンのうどんだったら俺はね、あれ雑炊はしねえかな。キムチ鍋だけかな。俺雑炊するとしたらね、やるとしたらって話ですけどね。ち
ちょっとでもね結構早いですね。今ねすでに5票投票いただいておりまして、最初に割って混ぜるが 40% ですね、で最後に残してスープと飲むっていう人もでも少なからずいるんやな、結構そういう人もね、0票になった、5票になった、まあいいかという感じでございますよね。まあ結果投票やらちょっとまた後で出していこうと思うので改めてお願いします。さあ、というところでございまして、ファイランさんのですね、新刊情報がね載っているのがパンのね、地の20でございますね。騙されたつもりで1回食べた方がいいと思う。セブンのキムチ鍋ダメだ。いや、セブンのキムチ鍋俺大好きよ。あれめっちゃうまいもん。マジでね、あれはすげえ。あれで500円ぐらいで買えて、でね、雑炊まで楽しめるんだから、あれはすげえ大したもんだと思うよ。あれ絶対俺今度次のキャンプで外で食べようかなと思う。私は作った公式に近いけど、ということでございましてですね、こちらですね、ファイランさんのですね、Twitter アカウント ID となっておりますので、興味のある方いたらね、ぜひともよろしくお願いいたします。はい。さあ、じゃあ続いてのね、紹介いってみましょうか。てかもう、ファイランさんの紹介だけでどんだけ時間食ってんだっつう話だけどな。まあ、すげえ勢いで飛んだけどな。まあじゃあ続いてですけどもね、続いてもね、ちょっとね、これね、がっつりとね、ちょっとね、一押しなね、一冊です。今日ちょっと時間超えるけど、まあ気にせずにいきましょうね。はい。こちらですね、今回のね、ボブさんの出される新刊でございますけども、今回ですね、こちら、革命の音がする。革命の音そういうネタのやつね。あれ水素か、あれは水素のことね。さあ、ということで今回ですね、パンアでね出される、背の20ですね、悠々会、ボブさんのねサークルでございますけども、今回出されるのはこちら、革命の音がするということでございまして、今回のねこの話がねどういうふうな経緯のもとに生まれたのかと言いますと、こんな感じですね。最終話2話でもね、半年前ならともかくというセリフから大笑い優勝をきっかけに BC 自由学園でも何か変化があったんじゃないかという妄想を形にしました。マリー様が泣いたり笑ったりたくらいます。熱いぞということでね。紹介するって言ってたちなみにですけどもね、こちらのね作品って実は少しね、確か前回だったかな、前回のねパンか何かでプレビュー本というか、普通にねボブさんがちょっとね作ったのがねあるんですよね。時のやつね、前回のパンガだからこれはい、さすがちゃんと持ってますね、もうね。この時出されていたのが勝利が若手にということですね。そのマリー様が要はBCGU のね要はエスカレーター組と、途中からのね編入組との話というかね、そこら辺をまとめてどういう風にやっていくかっていう話があったんですけども、もうそれがね実はこれコピー本でしか出されなかったんですよ。でコピー本で出されてたんですけど、ちょっと俺ねそれはなんとか手に入れて読んだんですけど、もうねこういうの求めてたっていうね、もうそれのね話がねもうてんこ盛りだったんですけど、それをもうね本当にコピー本だったから20部ぐらいしか、ね、用意してなかったっていう話なんですよね。でいやあなたねこれはねこれねコピー本でね20で終わらせていい話じゃねえって言ってでそれをね提案したらね、今回それ以外にもね、普通にこれで出してたから、そういう風にもともとオフセットにする予定もあったのかもしれないんですけども、今回ですねこちらのね、新刊のね出てきまして、それが今回これに変わったわけですね。で、内容としましてはですね、これはあれですね。きっとこれから先忘れですね、やけどするほどの目頭のやつさ、黒森よりフラッグ車走行不能ということでね、第63回のね話ですよね。ここでマリー様がね大笑い女子の優勝のねタイミングを見てしまっていたというね。そして、大笑いが勝
買ってしまったっていうね、もうここの表現の仕方すごく好き、大好き。で、戦車部員たちも何もかもがバラバラだったのに、それを西杉美穂がね、全てをまとめ上げて優勝まで行ったっていうね、期待してしまう。もしかしたら、きっとこれから先は私のというところでね、このね、マリー様がですね、その BC 自由学園、バラバラになっているね、この戦車道チームをどういう風にして、こうしっかりと作り直していくのかっていうね、そういったね、話です。いやー、もうね、これはね、その前のやつ見たときはね、あるワンシーンあるんですけど、もうそこがね、すげえ目頭熱くなりました。普通に泣きました。うわー、これ、いいね、いいねっていうね。いや、ちょっとぜひともね、内容に関しては、ちょっとそこら辺までとしておくんですけど、ぜひともね、これはね、見る人にはね、本当にね、すげえぶっ刺さる一冊だと思いますのでね、ぜひともね、おすすめでございますので、ぜひとも興味のある方もね、こちらの方でチェックしてみてはいかがでしょうかというところでございます。ちなみに、こちらの方はね、委託販売もあるみたいですのでね、はい。ハットプス、ツイッター、このボブリム1204スタプス。はい、こちらですね、ボブさんのツイッターアカウント ID となっております。本日もね、ご紹介させていただきましてありがとうございました。さあ、というところで、次が一応今日これ最後にしとこうか。いやもう今日これ最後にしとかないとね、多分すげえ勢いでね、時間をね、多分ね、費やしてしまうからな。さあ、今日最後の紹介ですけども、今日最後はね、こちらでございますね。今日最後、ごめん、あとね、2件やる。あと2件だけやる。2件って言って具体的に言えば3件だけどね。さあ、続いての紹介ですけども、こちらでございますね。ドンツ。はい、というわけで今日ね、続いて紹介させていただきますのが、バニラルージュというね、こうね、ギガあたりのエロゲーをやっている方だと多分ピンとくるんじゃねえかなっていうところですけども、こちらね、ウユキバヤさんというね、ウユキシトラセさんが今回ね、出すね、同人誌の一冊でございます。つか、今回同人誌はね、今回初めて本当に出されるということなんですけども、パンのね、手の13、14のところね、合同で出されると、合同になってんのかな？で、新刊セットですけども、気まぐれシュガーということで、こちらの方の一冊が、これは合同誌の方ですね。はい。しまった。こいつ？これはちょっと待ってね。ピングか。ピングファイルはそっちの方で開かない、あれだから、よし、開いた。よし。ということでね、まずこちらですね。一番最初に出されるのが、一番最初にまずね、紹介するのはこちらですね。ガルパンの、合同誌ということでございまして、ジェイターナーさん、青野リマキさんに教授さん、ウワイホモさん、グラタンさん、群青ヒーローさん、大作さん、Z プラスさん、フェイカーさん、塩田トマトさんに、紫さん、メイヤさん、リキブルーさん、班長さん、オール G さんというね、こういった方々が、ゲストとしてね、参加された合同誌ということでございます。ジェイターナさん、青野リマキさんはわかる。多分これが群青ヒーローさんかな。で、大作さんはわかんない。メイヤさんはわかる。メイヤさんがわかって、あれ、リッキーブルーっておったっけ？リッキーブルーおるな。リッキーブルーはわかるでしょ。オール G さんでしょ。Z プラスさんかな、多分ね。なかなか判定がね、結構難しいですけどね。こちらの方ですね。こちらに関しては、その合同誌の方ですね。右から上にかけて下段に移動してみて、なるほどね、そういうことか。こっちの方からざーっと移動していく感じでございますよね。繁盛さんだな。こっちが繁盛さんやな。というところですね。で、今回あともう一冊が出されるのが、こちらですね。紹
シュガーリップルということで、まあ今までツイッターなどで出されていたまとめ本ですかね、こちらの方がね。で、裏面はですね、リトルアーミーのあの子でございますよな。リトルアーミーもね、なんだかんだでね、ミポリンのね、幼少期というかね、1巻2巻とかで幼少期で話が進んでいくんですけどもね、リトルアーミー2の方になってくると、今度はね、またこう、大笑いのね、成長した状態の話になっていくので、ちょっとそこら辺はね、またぜひともね、あんまり俺ね、あっちの方の、なんつうの、スピンオフ作品っていうのはね、そんなに読まないですよね。俺どっちかって言ったらスピンオフ読んでるって言ったら、最近ちょっと買ってないけどな、バリアンテだとか、あとはあれかな、なんだっけ、ラブラブ大作戦か。あそこら辺のね、非常にこう、なんだろう、リターミ2の渚が好き。まあ、リターミ2も結構いいキャラ多いですからね。あとは単純に土井さんのね、デザインっていうかね、絵柄がね、とても大好きですね。で、あとね、今現在ね、作っている最中ということで、こちらですね、うゆきさんと伊藤さんと、まあ、方のね、今回サークルはね、こちらお二人でやってるということなんですけども、まあ、真ん中うゆきさんで、両側サイドが、あれかな、伊藤さんかな、が、まあ、書かれている、こちらのね、色紙でございますな。多分これは、あれかな、中色紙と大色紙になる感じかな。描かれておりますのでね、興味ある方いたらぜひともね、こちらの方に確認してみてはいかがでしょうか。はい、ちなみにサークルマップでございますけどね、入隊長、一番果ての方やな。一番果ての方のね、ところの、ところにおりますね。色紙緑30枚近く余裕で30枚 ?30 枚すげえな。30枚も用意した。やるわな。あれだったらちょっと明日どういう感じのやつちょっとこういう風に用意してるってのあったらちょっと教えて。明日あたりまたちょっとこっちの方でもねお伝えさせていただきますんで。はい。というわけでね、バニラルージュのですね、新刊セットと、あとは委託本ですね、ジェイ・ターナーさんが出しているね、マリー様の下着チェック本というものがありまして、そちらの方も委託でね、出されるということでございますので、こちらのね、サークル行った方々、まあ、だいたい1000円と500円、あとはあれだな、色紙の金額だな。1500でしょ。で、まあ、色紙あたり1枚にね、まあ、ちょっと金額はあれだな。そこら辺の話をするとね、非常にこう、あれだから、まあ、とりあえず、ちょっとまたね、ぜひともね、色紙などの情報もあれば、成田さんよろしくお願いいたします。はい。さあ、というところでございましてね、ご紹介させていただきましたのが、こちら、ウユキバラシトラッセさんのですね、紹介でした。ありがとうございます。これだな。ほい。ハットプス、ツイッター、コムユキさんテアムスタツス。はい、こちらですね、うゆきさんのね、ツイッターアカウントでお待ちしております。本日もね、ご紹介させていただきまして、ありがとうございました。さあ、というところでございました。で、続いて今日、まあ、次、これが本当今日のね、こうラストでございますけども、今日ラスト紹介するのはこちらでございます。はい。ゆかりちゃん、潜り日記、全編。はい、ということでね、今回こちら最後紹介させていただくのが、葉月春さんですね。が、まあ、今回、昨日、もう、おとといだかな、9月の17日には入校して、パーには出せますよって話なんですけども、まあ、普段ですね、葉月さん書かれているのが、まあ、こう、ゆかりんがね、なんかこう、ミニマム系になってしまって、それをミポリンがですね、溺愛してるっていう、大体そういう感じのね、まあ、漫画ギャグというかなんというか、まあ多分ギャグだろうな、書かれているんですけども、今回はそれをね、同人誌にね、実際にね、漫画として書いたというものをね、出されていることです。ちなみに大体こんな感じですね、内容はね。お父さんとお母さん黙ってる時はこの姿見られたら心配かけてます。こんなメルヘンなことそうそうないし、原因はすぐ近くにあると思う。しばらくは戦車道の合宿ってことにして私の部屋に来てください。泊まるといいから。その間に原因を探ればいいんですか、リスで。安心して全部私に任せあれですね、こう、極端な方向性に行ってしまっている西泉というのがございますね。一
聞きます。結構こうあれだよね、同人誌とかでもさ、やっぱそのね、各キャラクターのそれぞれの書き方ってありますよね。秋山殿に対してね、全協力をするね、こうミポリンがいたりだとか、もうね、僕に対しては基本何をやってもいいっていう感じのね、同人誌のね、作風だとかっていうのがあるけど、個人的にはね、このね、振り切り、大体ね、ミポリンでね、共通してるけどってね、なんかミポリンが、なんかね、あることに対して振り切ってるやつはね、すげえ面白くて大好き。個人的にこのね、もうミポリンが完全にもうぶっ壊れ系な感じなのがね、ちょっとこう、どんな感じになるのかね、ちょっとこう気になる限りでございます。ちなみにね、葉月春さん、なんと10年ぶりにサークル参加するということですのでね、10年前何書いてるか気になりますね。ちょっと気になるな。さあ、というところで、こちらですね、よいしょ。よいしょ。ハットプス、ツイッター、ゴムはずきはる0606スこちらですね、葉月春さんのツイッターアカウント ID となっております。本日もね、ご紹介させていただきましてありがとうございます。委託はどうだろうな。そこら辺はちょっとツイッターの方をね、おいおい見ていっていただいてっていうところかな。そしてね、実はこの葉月春さんのサークルスペース、その12なんですけども、こちらの方で、もう一方ね、出されるということでございまして、それがこちらですね。はい。エラキンさんという、うちの番組でもね、結構いろいろとご紹介させていただいている方なんですけども、今回ですね、その葉月春さんのスペースで、ワンドロ本と、落書き本を出すということですね。で、普段ね、結構ツイッターのね、方でもね、いろいろと出されているんですけども、こんな感じのね、なんかもう結構本当にもう原作の方にね、すごく寄せてやるというか、なんというか、もう、なんだろう、個人的には本当にすげえよく絵描かれるなっていうのがあるんですけども、バニーな感じのナンコさんでしょ。でもって、ローズ・フィップさんでしょ。で、バニー姿のチョビさんですね。で、これあれか、チョビタン、ペパタンか、ペパタンの時のブーチェになったアンチョビでございますよな。こちらの方のね、ものを描かれているんですけども、それらを、ガルパンのワンドルで書いたものをね、まとめた本と、あともう一つが落書き本でございますね。2018年から2019年にかけて書いた本をまとめたものです。これすごいね。落書き本が B5 のサイズで100ページ。100ページでしょ ?100 ページすげえな、これ。いや、100ページと、で、落書き本が60ページ。いや、原寸大なのが楽しめるとこかな。こういったワンドル本とかでのね、ものとかってすごいのが、実際ね、デジタルで見ているものと、本になったものを見るのとではね、得られる情報量ってかなりこう変わるんですよね。それは多分ね、カラーであったとしても、モノクロであったとしてもね、全くもうね、受け取り方がやっぱ違ってくるのでね、個人的にはちょっとこれだあれだな、落書き本の方ちょっとどんな感じる本なのかすごく気になりますけどもね。こちら葉月春さんのね、サークルスペースのところでね、出されるということですので、興味あったらぜひとも見てみてください。ですからもう人生初めてのね、同人誌作りということでね。懐かしいですね。あそこのね、時のね、会話というか、あれがすごく懐かしい感じですけどもね。ぜひとも興味ある人いたらね、こちら、葉月春さんのスペースで出されるということなので、そこのね、葉月春さんの本もチェックしつつ、エラキンさんの方のね、チェックもしてみてはいかがでしょうか。ガルパンの原画展行った時同じこと思った。やっぱそうだろうね。ゴムロビンソンク9999こちらですね、エラキンさんのね、ツイッターアカウント ID ですね。やっぱガルパンの原画展行ってもね、多分ね、本当にね、夏コミ並みに財布が軽くなる。委託するといろいろとあれなんです。3000円。あれだ。ちなみにエラキンさん、現在価格でいくらぐらいの予定？販布価格。多分委託はこっちの方はないけども、あとは金額が気になるっていう人か。夏コミ並みに財布が苦しくなる。
今回ね、結構いろんな方々本出されるかな。つかね、今日ね、紹介したいのまだね、あと3、4件ぐらいね、ちょっとね、紹介をしたいなっていうところがちょっとあるので、そこら辺はまたあれだな、明日あたりにね、ちょっとこう紹介をしていかせていただければなと思いますのでね、ぜひともよろしくお願いいたします。1500と1000両方で2000す。1500と1000円両方で2000円。1500と1000円両方合わせたら2000円ってこと？待って俺の計算があれだったらば、片方が1500円で1000円で、はい、両方、すげえ、嘘、本当に両方合わせたら2000円なの？嘘、500円安くなった。すげえ。はい、ということでございましてですね、不思議なことが起こるものです。1500円と1000円合わせると2500円ですよね。2000円になります。2000円となりますのでね。はい。ちょっと取り置き運動はね、この放送の中でね、やられるとね、ちょっとね、わけがわかんなくなるから、そこら辺はまた別でやってください。どうかお願いします。すごい面白いな。1500とまあね、そこら辺はね、やっぱ要はそのいわゆるイベント価格というものがございますからね。ぜひともね、こちらのね、ワンドロ本とね、落書き本、出されるということですのでね、興味のある方いたらぜひともチェックのほどよろしくお願いいたします。これはお買い得でしょ。これすげえお買い得でしょ。2500円かだけどさ、2000円になります。2000円か。2000円っていう安くなるんだからもうね。結構ほら、同人誌とかでもね、2000円っていうのもちょうどいいですよね。500円、でも結局3000円でもね、変わんないですけどね。でもこの2冊合わせてね、2000円お安くなりますのでね、ぜひともね、お買い求めの方は何卒こちらね、よろしくお願いいたします。ちなみにエラキンさんと葉月春さん、僕がね見ている印象としては、本いつエラキンさんの本っていうか、エラキンさんの本いつもつか、エラキンさんあれやぞ、今回初めてだぞ、同人誌出すのは。なんだろうね、ちなみにね、行った時にね、ヒップホップ系な感じのね、2人がいると思うんで、その2人が間違いなくね、俺最初ね、なんだろう、葉月さんはね、あれだったんだけど、なんかエラキンさんと隣に立った瞬間にね、なんかすげえストリート系な2人だなっていう感じになるんですよね。というわけでね、ぜひともね、このお二方とね、同人誌をね、ちょっとさあね、見に来ていただければと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。さあ、というところでございましてね、今日のところはひとまずここまでのね、ご紹介をさせていただきました。誠にありがとうございます。じゃあ、次回放送はですね、また明日も続いてやっていこうと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。本日もね、放送を聞いていただきましてありがとうございました。本日もエンディング入ります。パチパチパチ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、エンディングです。いやー、今日も一日ね、お付き合いいただきましてありがとうございました。お聞きの放送局は FM51.0 夜もがるパン、今日もね、終了のお時間でございます。というところでね、今日いろいろと紹介をね、させていただきましたけど、なんというか、今日もすごいね、お疲れ様でした。時間かかったね。もうちょっと早めに終わるかなと思ったけどね、まさかね、結構延長してっていう風になると思ってもいなかったんですけどね。というところでございまして、本日はですね、これで終了でございます。で、一応次回に関しては、次回はね、明日ですね、明日の夜10時から、もう明日もまたがっつりとですね、ここら辺のね、ご紹介やら何やらをね、させていただければと思いますので、何卒
最初から最後までがっつりと皆さんの新刊やら何やらのね話をメインにやっていこうと思いますので、よろしくお願いします。だから明日あれだな、マップ欲しいな、マップね。マップで大体ここら辺よ、ここら辺よっていうぐらいのやつをねやりたいから、ちょっと探しておきましょうか。はい。でもやっぱりね、なんだろうね、やっぱこのイベント前になってくると、そういうふうにいろんな人たちがね、新刊のさ、話やって、こういうのがあるんだなっていうのをやっぱ気づけるから、やっぱね、いいですよね。明日も皆様方、とりあえず明日は今日やったやつも全部まとめて、こういうの出るからねっていう話をこうやっていこうと思うんで、よろしくお願いいたします。とりあえず明日の仕事が終われば、あれだ、また2連休だからね、ちょっと頑張りたいところですね。もう仕事はね、仕事も今日給料日だったからね、あれですけどね、やっぱその給料をもらうためにね、給料をもらって自分がね、好きなことやら何やらするためにもね、やっぱ仕事は頑張らなければいけませんから、明日からお休みの方々も結構ちょいちょいいらっしゃると思うんですけどね、どうぞ頑張ってね、3連休の方は3連休楽しんで、2連休しかねえよ、あるいはもう休みねえよっていう人なんかもね、いろいろといると思うんですけど、どうか頑張っていただければなと思います。はい。で、あとは今月は、今月は明日やって、明日仕事行って22、23で、どうでしょう ?28、29で、キャンプのそこら辺も立てたいから、キャンプの話はね、とりあえずあれだな、また大笑いに行って、その時にお話を聞いてればいいかな。ありがたいですね。もうだいぶこうね、亀島さんありがとうございます。亀島さんからね、ちょっとね、素敵なものが届きましたのでね、ちょっとそこら辺また明日やっていきたいと思います。でもなんか今回ね、ちょっとこう台風がちょっと迫ってきているということでございましてね、非常にこう天候がね、あんまり芳しくないんですけども、ちょっとね、皆様方もくれぐれもね、イベントとは言ってもね、やっぱ命大事でございますから、でも台風は大丈夫じゃねえかな、今回はな。一応日曜日はあれかな、日曜日に関してはもうちょっと若干曇りと雨はもう来るのかな。なので皆様方ね、お足元悪いと思いますので、くれぐれもね、行かれる際はお気をつけくださいませ。明日はね、どうせ雨だからな、車で行ったら明日は大丈夫かな。さあ、というところでございましてね、一日お付き合いいただきましてありがとうございました。次回放送は明日夜10時からなのでよろしくお願いします。さあ、というところでお聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜マンガルパン、今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回放送は明日の夜10時からですのでよろしくお願いいたします。それでは皆さん、また明日この時間でお会いいたしましょう。パンツァー